今日はどこ行きますか。高松山です。高松山、今思い出したよ。今思い出しました。それでね、駅前この辺でこういうバス乗ってます。誰も乗ったっぷり乗ってる。ここね、コンビニもね、最近できたんだよね。あそこにね、一軒できました。前はお店屋さん何もなかった。だいぶ歩いてもらいました。ここね、ぶどう棚がありますね。ちょっと今日天気さびりあれですけど、いいとこだね。山来た。東名高速道路の高架の下まで来ました。ここにね、トイレがあります。はい、山ビル用の食塩水もあります。綺麗なトイレですね。案内板があります、今日はここをずっと上がりまして、高松山行って斜里峠、旧高松分校の斜里川沿いで戻ってくるという形になります。山ビルが、丹沢地方が非常に多くなってきますね。山ビル対策で、ね、よく塩を振るといいとかいうのありますけど、普通の虫除け剤をですね、まあズボンとかああいうのに撒いとくと、もうそれで全然キンキンになりますんで、もしついた場合もそれ手で取らないで、それ吹きかければポロッと落ちますから、あの高い山ビルなんとかなんていうのを買わずにですね、それで一本持っていけば他の虫も遮れますんで、いいと思います。今ご神東名高速道路高松トンネル工事っていうの、トンネル工事やってますけど、ここにお堂があって、高松山ハイキングコース左へ入ります。はい、特にルート閉鎖はないですね。おっと、急に車道が上がってまいりました。ジャスミンティーは眠りを誘うにおいなんて言ってましたけど、あんなもん買えたら余計目覚めちゃうっていう、わけわかんないね。アミでしたっけ、歌ったのはアミで、尾崎アミですか。マイピュアレディね、これね、この年代じゃないとわかんないよね。マイピュアレディ、そんなんいないっつうの。マイピュアレディいないっつうの。女の人はですね、なかなかしたたかですよ。最近あの中国ドラマに結構ねハマってまして、それを見るたび、女は怖いなと。やっぱね、旦那さんはね、奥さんをちゃんと大切しないと、いつかこうなんか画策されるんじゃないかっていうことをね、考えておかないとダメですね。今日登るね、高松山の隣に松田山、まあ隣というか松田山っていうのがありまして、その近くに昔の松田氏の家族が、まあ、住んでいた松田総領、松田諸氏っていう土地があるんですが、ここらの城主だったお城が昔、あの北条、ご北条の時に松田山に、まあのろし台みたいなお城がありまして、そこの城主松田さんがやっていたと。ですが、静岡県の三島と箱根の間にある山中城という秀吉が、小田原攻めの時に落とした、障子堀とかがあるすごい山城があるんですけど、そこを守ってたのが、守りを託されたのがこの松田さんなんですけど、自分のお城が落ちるかもしれないっていうんで、そそくさと松田さんが逃げ帰っちゃったんで、山中城はあっという間にあのすごい城壁なんですけど陥落してしまったという、まあ、歴史があります。ここでね、本当は後ろにね、富士山がボン見えるはずなんですけど、今日ちょっとガス出て見えません。ここからは普通の山道になるみたいです。いや、もう梅雨が近いなって感じですね。この湿度、山ビル対策する人はこの辺りで、まあ、タイツとかズボンの膝から下あたり、ちょっと緊急剤吹いといてもらったりなんかするといいと思います。路面状態はいいですね。整備はされてます。さすが神奈川のハイキングコース。山下はね、ま
この高松山がある山北町っていうのは、まあ御殿場線と国道246と山しかないようなところなんで、あと川もありますから、まあ、非常にハイキングコースは何本もあってですね、一番遠くまで来ると檜原までは山北なんですね、西丹沢。透明のねトンネル工事に、関わってですね、登山道を少し変更したようですね。その周りの柱とかロープとか非常に新しいですし、先ほどもまっすぐ下層のところが都合止めになってこっち側に誘導数になってました。はい、とりあえず馬頭観音美人堂に向けて行っておきますけど、一応熊鈴をつけました。丹沢は熊さんはいますいますが、まあ、熊鈴で OK かというと現実問題としてですね、熊鈴だけつけててもなかなか熊との遭遇を、遮るのはなかなか難しいのかなと。熊さん対策はですね、まずね、熊さんが一層階になさそうかっていうところから始まるんですけど、まあ、沢沿いの樹林帯、あと低山、あと季節春とか秋とか夏の早朝、こういう時は注意した方がいいですね。仲間と行く時はまあおしゃべりをしながらワイワイ歩くのは結構効果あります。で、喋るとね呼吸も整うので、喋りながら登るのは意外とね呼吸法としてはいいと思いますけど、体育の先生が使ったホイッスルなんかを、まあ、いそうな感じのところで、まあ山の前で大きく吹く、これはね結構ガイドさんもやるパターン でどこがいそうかっていうと、まあ森に慣れてくると森の匂いっていうのかな、獣の匂いがすごくする山があるんですけど、そういうところはやっぱね熊さんはやっぱり活発です ね積極的にあの音を出して、行くと、で我々の存在を熊さんに教えてあげるということは大切ですね。そしたら相当近くにいても 手前にボンと出てくることはなかなかないと思いますので、気をつけてください。まあ、こういうのも熊対策にいいと思います。笛変えない方一生懸命覚えてください。メンバーとの距離を空けちゃうと意外なところで出てきたりするので、まあちゃんと目視できる、まあ、5m、 せいぜい5メーターかそのくらい以上離れないように歩いていって、先頭の人は、まあ、よく注意しながら歩くと。これは何の花でしょうね。ちょっと咲いてます。高い山行く人も結構いる人と思いますが、まあ、そこまで行かないよっていう方でね、ハイキングとか軽い登山とかする方ね、洋服ウェアね結構困ると思うんですけど、まあ、夏は基本的にあの乾きが早いんで汗かいてもいいんですけど、やっぱね登ってった山頂でね朝冷えとかすると低体温症になりやすくなるので、綿とかレーヨンとか麻とかそういう生地のねものを直に着て汗をたっぷりかくと乾かないので体を冷やします。登山に適した速乾性、なおかつ保湿性があって、まあ汗の匂いも取れるというようなね、モンベルのジオラインとかそういったものがね有効だと思います。あと必ずね上に羽織るものは持ってってください。レインをねそのまま上着に使う人もいますけど、もう夏は雨降らなかったらレインなんか上着で着れないので、薄いウィンドブレーカー系なねものだっていくらも重さもないので、そういうものを持っててもらえばいいと思います。
奥さん今なんか鉛筆ぐらいの太さのミミズが出てきてびっくりしましたけど。それはもしかして鉛筆を間違えたのかもしれませんね。田代幹線369、でっかい足飛んでます。ここに道標出てまいりました。ここから30分、1時間15分。登山靴じゃなくてもまあアウトドアシューズでも全然いける。怪しいとこはないね今のとこね。ここはあの山頂から奥の破線ルート行くと四丹後山っていう昔仙人が住んでたっていう山に行く破線ルートで尾根つながってるんですけど、その四丹後山っていうのはいやまあ素晴らしい階段地獄で、これはねもういきなり登り始めていきなりずーっと階段なんですよね。作った人も偉いなと思うけど、いやあれはねさすがね皮膚見って感じですね。山頂直下にはあのトリカブトの群生がすごかったんですけど、まあこれから初夏にかけてねトリカブト紫色の山の中でひときわ目立つ紫色のね花が、出てきますが、先ほどね林道砂利道の林道をまたいでまた山側に入りました。ちょっと上がってきたところでね少し視界広がり、本当はこの正面ね富士山は見えるんですけど、まあこっち今日ここなら、ね、ちょっとね道がちょっと、シャドウが上がったというか岩がちょっと増えてまいりました。低山って甘く見てると何かあった時人にはほとんど会わないんで、あの自分で何とかしなきゃなんない、仲持ちで何とかしなきゃなんないことになるんで、意外と大変だったりします。携帯は通じるんでね、必ず携帯プラス USB バッテリープラスヘッドライト地図雨具、これはね確実に用意してください。ですね、高松山まで40分という道標出てまいりました。尾根を横切る感じで、すごく歩きやすく整備された道になっています。ここは神奈川水源の森っていうのに指定されてます。水源協定でね、勝手に来ちゃダメよとか、いろんな制約があるところです。はい、美児堂にとりあえず到着ですね。観音様、いらっしゃいます。ここはね、高松山頂まで30分で、緑が燃えてます。ビリ堂の言われ、はい、読み上げ長いよこれ、はい、読み上げ。ビリ堂は、東方面の観音沢と西方面の太田沢の尾根筋に位置している。このハイキングコースは昔から花女郎道と言われ、山北ビリ堂高松山姫子の頭遠近沢と割沢の尾根筋を通り八丁集落に通じる道であった、ここは夜になると鹿、イノシシ、アナグマ、タヌキ、キツネの運動場となっている。割愛どうして言われが書いてない、あ、あった。ビリ堂の言われ由来は一番ビリ最後にある観音堂のためビリ堂と言われる。はい、あ、これが馬頭観音だって。あ、そうですか。この馬頭観音は、はい、釈林の人々が近村の人と協力して村内安全五穀豊穣を祈って建立した12体の8番目だ。はい、いろいろあるけど以上。はい、ここのお山は、ここのお山は花の百名山花かすみの一つになって楽しい山である。高松山の自然を楽しんでゆっくりお歩きください。はい、ということでございました。じゃあ馬頭観音様ですね。馬頭観音様でも馬の頭ではないですね。ああ馬の頭ついてますね、ここ。あ、本当だ、馬の頭になってます。あ、馬頭さん、先ほど標高 650m
高松山白城 800m ぐらいですね。すみません、 100m 間違えてましたけど、650m 過ぎてですね、ここからちょっと階段続くみたいなんで、階段はですね、行く場合はですね、なるべく足の上げる少ないところをこまたこまたで上がるのが楽です。こういうふうに、もしくは階段が嫌な方はこの脇の側道のところの斜めのところをこまたこまたで上がっていくと。でこういうところはこういうふうにこの上にね乗っかってやると足上げる量が多いんで、これをまたいだここをこう登っていく、ね、こういうのがこっちです。あとはきついところはジグザグにこういうふうに、いや狭いとこちょっとずつちょっとずつこう上がっていく、前かがみにならない、上に伸び上がるようにと疲れないです。丹沢といえば階段、どこ行っても階段が、階段登りやすいんでしょうけど、修行ですね、これ修行、苦行です、苦行。らしいです。だからね、階段があるところは、斜度があるということで、標高がすぐに700m、あと100くらいです。この感じでずっと山頂まで行く感じですかね。まあそんな感じでしょうね。見てよ、ある意味美しいよね、こんだけ体繋がってると。なんかこうオブジェに見えてるよね。山頂直下ですけど、だいぶ荒れたとこがあって、ちょっとね迷うまで行かないですけど、ちょっと道を見えにくい場所があります。一応このピンクのテープとか残骸を見てですね、一応こう目安つけてもらえば、この場合はこっちじゃないです、こっちですね。こうピンクのね、こうテープを見逃さないね。あのピンクのテープっていうのは一般道の印っていうわけじゃないけど、ない他のところにもついてる場合もありますけど、とりあえずピンクなければ白、青いテープって時もあるけど、白とか青はあんま信用しちゃダメですね。ピンク、あと白ペンキは信用してもいいと思います。もう緑の色が変わりました、美しい。これはね、ツツジ系かな。赤いテープもね、一応ピンクと見なしてください。800m 近いんで、植生が変わりましたね。ここにありますが、こっち行くと別の山行っちゃうので、必ずすごいな、これウバメイワシ、ウバメイワシっぽいね、木が大きい。ウバメイワシってね、根っこがこういう風に幾重にも分かれて、秋ね、初秋っていうんですか、秋の秋口には黄色く紅葉する、すごく綺麗な、東日本の海沿いに近いところにだけあるあれなんですけど、もっとちっちゃいんですけど、竹もこれすごい、大きいし、なんか間隔もね、こんなに適度にこう植わってると、千葉県の館山大分山岬もこんな感じのすごいウバメガシがいっぱい植わってましたが、山頂直下ですね。これすごく綺麗です。山頂もう見えてまいりました。ただここね、景色がいいのがね、トレーなんだけど、ちょっと今日はダメですね。あ、
誰もいません。ベンチはあります。トイレはありません。はい、下もちょっと若干見えるぐらいですね。はい、高松山山頂が少しね、山頂の標識は、どこだっけ、これか、三角点、ここですね。はい、高松山頂上 801.4m、 そこが三角点なんで、ここですね、ここです。ここはブーンと、ここで今今日真っ白ですけどね、ここへ、天気のいい時の富士山で、すごいでしょ。高松山山頂はですね、もう非常に広くて、少し日が出てきましたけど、まあ、真正面の富士山は見えませんけど、少し日差しが出てきました。ではこれから下りたいと思います。第6点の方向かってですね、行きます。虫沢古道を守るという、女坂ということは、どっか男坂あるんですかね、うん、針葉樹、まあ、植林したところの間抜けていく感じの、ちょっと明るい感じの道になります。方向線を見るとなんか下りの最初の道は緩い、うん、まあ意外とでもね、こういうとこ穴取ってるとね、足引っ掛けたりしますので、ね、気をつけて行きましょう。歩きやすいつづら折りの道を、針葉樹林の間をね、下ってます。奥様が今靴紐の話をしてましたけどね、靴についてる紐っていうのは何気なく皆さん使ってますけどですね、これ紐一つでですね、ずいぶんほどけが違うんですよ。で、買った靴がですね、どうしても紐がこうほどけやすいとか、なんかこう締まりが悪いとかっていう場合は、まあお安いのだと400円ぐらいかありますけど、彼女が今やってるのはスポルティバの800円の紐靴なんですが、それにちょっと変えたんですね。非常によろしいそうです。はい。したら前の紐無駄になっちゃうじゃないって話なんですけど、靴紐っていうのは1セット中古でも何でもいいですから、山にいつも乗っていくとですね、あらぬことで切れたりとかですね、靴底が、剥がれちゃったりっていう、まあ登山靴特にそうなんですけど、加水分解って要するに水分で、分解してしまう接着剤を使ってるので、まあ5年、早い人だと3年とか5年ぐらいで自然と剥がれちゃう、靴から剥がれちゃうようにできてるんですね。でそれで昔買ったけどだいぶ行ってないなんて靴を履いた方は突然山行ってかかとが外れちゃうなんていうのは何度も見てきてるんで、そういう時にこの紐を持ってるとですね、応急処置が一応できるということもありますし、まあ、いろんなことに使えるので、まあ、その紐の縛りが悪い場合はですね、紐をちょっと他に出して買っていただいて、変えてもらって、その紐を万が一のために、まあ、リュックに忍ばしておくというのもいいかなと思います。日差しが出てきました。やっぱね、この新緑の時期はね、この晴れ間のね、樹林帯の美しさ、この緑がこう輝く季節、息吹、なんか生命力感じるね。なんかね、こういうの見て何とも思わない人ってやっぱいるんだけど、
そういう感受性の低い人間にはなりたくないね。今年のね夏はね、高い山以外のねこういう山もね人気出ると思います。山小屋はまあほとんどないですし、その3密になるような状況っていうのは、まあ、山頂多少お弁当を食べたりするので混むかもしれないですけど、まあ、それにしてもね小屋に入ってなんとかっていうことはないので、実際今日も山頂誰もいなかったですし、まあ、天気もねあれだったけど午後一星出るかもしれないですけど、多分このまま気温上がったらもっと雲上がってきて、まあ、景色は望めないので、まあ、分かってきたら登らないでしょうけど、美しい。こういうね、こういうのを子供に見せて育った子供とね見ないで原爆やって子供はね多分将来違うんだろうな、なんか全てのスケールが違うんだろうな。ゲームが悪いとは言えないですけど、まあお父さんお母さんたちもですねこういう自然と触れ合うことをですね積極的にやっていただいてですね、健全な青少年のですね精神をね養っていただくっていうのがね親のね責務のような気がします。子供のねこの純粋な心で見たらねもっと違う風に、ね、昔お子さん連れてきた時にやっぱ新緑の時期に日差しの森の中を歩いた時にその子が言ったのは緑のカーテンだって言ったんだよね。素晴らしい表現だと思いますね。山頂から少し降りてまいりましたけれども非常に歩きやすい道ですね。向こう側というか、時計回りできた山頂までの道よりもですね、初心者向けというか、まあ非常に道もあんまり荒れてないし、シャドウもそれほどでもなく非常に歩きやすいです。なんか栃木のハイキングばっかしてる人がこっち来て丹沢って聞くけどどうなのかしらって来てここ見たら これですか緑の質問投げかけられてもですね、こう躊躇してしまうかもしれないですね。これですよ。これ。こんなとこないものだって。隙あらば岩、鎖、はしご。まあ、そんなとこばっかり行ってる私たちもありますけどね。新緑の季節ですね。うわ、向こう側もすごいね。緑が。少しね、日当たりのいい、見晴らしのいい真由美ヶ丘っていうところに、ああ、展望出ますね。展望出ます。また非常に歩きやすい道が続いてます。何でしょうか。第6点ほら赤字材宝冠城第6点、ですね、これが第6点。あ、ひさりだった、引きじゃなかった。ひさり峠で階段を降りてと道標がいっぱいあるので下まで行きます。トイレがここ用意されてます。ここでトイレ行かなくてもこの後分岐にまたトイレあるんですか。はい、一応ここでトイレが2つあるみたいですけど、まあよくあるドッポントイレで、第6点から山北駅方面に分岐しまして、舗装路になりました。はい、分岐とこでトイレあります。このままずっと下ってきます。山百合の滝だそうです。はい、行きましょう。ということで
高松山いかがでしたか。登りは結構急登でしたね。登りは急登、はい、下りはなんてことなかった。なんてことなかった。総評としては登り楽しい、下りだらだら、まあね、富士山ちょっとね見えなかったんで残念でしたけど、まあ途中まで舗装が多いんで、まあ思ったほど上り下りの累計標高答えないので、ぜひ来ていただければなと思います。はい、表面の工事がいろいろあるんで、ちゃんと警備員さんの注意に従って渡ってくる。そうですね、トイレも何か所もありましたし、頂上はベンチもあるし、お天気のいい時にぜひ来ていただければと思います。はい、ではまたね。じゃあねー。